はい、今日はアムステルダムノードにあるパブリックスペースに友達と一緒にやってきました。ここにあるシナモンパンとカルダモンパン絶品なのでぜひ食べてもらいたいです。マイクの性能テストマイクがね結構ねいいんですよ。この普通に喋ってても撮ってくれるんでね。今友達のユシ君と一緒にパブリックスペースに来てるんですけど、ユシ君今家探してます。家探してます。今ユシ君家探してるんで。家なき子ではないけど。家なき子。家なき子になっちゃうから。家なくなっちゃう。これ流れるけどいいな。全然いいよ。家なき子になっちゃう。いいね、探さないと。そうよ、大変です。アムステルダムの部屋探しは。ね、アムステルダムの家探しみんな大変、ね、いい部屋に住んでる人は余裕ですけど。いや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 、もう昔はね、あの豚小屋みたいなの住んでたんで。全然豚小屋住めるよ。住める？豚小屋住める？いやだな、無理だな。今日いただいてるコーヒーは、コロンビアのなんとかコーヒー、何したっけ。ああ、フライドハッツね。はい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 。これは結構有名なやつですね。エチオピア。ユシ君が頼んだのはエチオピアのコーヒーで、僕が頼んだのはコロンビアのコーヒー。ああ、こっちが酸味がない。やっぱり温度がめちゃめちゃいい。この適温、うん。コーヒーってやっぱ熱すぎてもダメなのかな。ラーメンと一緒だよ。そうね、でもラーメンはほら熱いのみんな食べたくるでしょ。人によるそうね。ラーメンといえば、ユシ君家見つかった？探してます。ぜひシェアハウスしたい人は誰か家探してる人いないですかね。アムステルダムで声かけてください。いたらね、ぜひ。いや、問題ない。問題ないです。問題できましたね。このね、さっきも写真出したんですけど、はい、シナモンパン、これめちゃめちゃおすすめです。多分アムステルダムの中では上位を争う。これ初めて見たんですけど、これ何ですか、カルダモンのパン。これも美味しいらしいです。食べてみたいです。食べようよ。ちょっと食べてみたいです。綺麗だよね。綺麗、なんかやっぱなんだろうな、綺麗だよね。ちゃんとしてるというか、層になってるのかな、うん、すごいね。これ中まで焼けるのかな、ちゃんと。カルダモン。そらそうやろ。なんかユシ君のとこ石狩が当たっていいね、神様みたいになってたよ。後ろハゲてない。ハゲてはないよね、多分白髪が。ユシ君俺と同い年で元美容師さんなんですよ。はい、ね、元美容師で、でももう15年前です。15年前。嬉しいですね。15年前に美容師を辞めてラーメン屋を始めてます。ラーメン屋やってたんだね。やってたやってた。15年になっちゃったラーメン屋。すごいキャリアだね。でもそれこそ逆に美容師20年ぐらいでしょ。もう近いよね。だって俺はなんか普通に働いてる美容師とはちょっと違うからさ。まあでもそれは生き方があるからね。多分俺もそれを知ってれば続けてたかもしれないし。だよね、やっぱそうだよね。やっぱそれが、ね、そうだよね。
方は、美容師としての生き方は多分いっぱいあるから、でラーメン屋としての生き方もいっぱいある、まあ、海外に来て分かるね。ユウシ君ね、ニューヨークとかイタリアとかでもね、そうです ラーメンの味を作るというか、やはり味を売ってる、知らない人がいっぱいいるから、あ、ラーメンラーメンの作り方とか、けど作りたい人がいっぱいいるから、そこに教えに行ったりとか提供したりして、美味しいラーメンがいっぱい、ラーメン屋さんがいっぱいできればいいと思って、どっかのお店が特別美味しいんじゃなくて、みんなが美味しければもうそれに越したことはないってことだね、それこそ美味しくしたい人が声かけてくれるから、やっぱそこの熱には熱量には応えたい、ね、応えたい、なんでこんな後ろ白いんやな、いい話したかっこいい、ここはまあ 声だけでもいいからね別に、うん、あ、そうそう、声だけでいけるから大丈夫だよ別によく考えたらちょっとあの僕味プロじゃないんで、ちょっとこのプロにちょっとこのパンの味食べてもらって感想を聞いてみたいと思いますいや俺は結構美味しいって言うけどさ、いや結構これそうでもないよって言われて、程よいシナモン感と食感がいいね、うん、なんかちょっと抜けてくるよね、癖になる、うん、香りが抜けてで食感がいいから多分飽きなく食べれる、で食感めちゃめちゃいいよね、うん、大絶賛、うん、でこれ本当に美味しいんで食べてください、いくらか知らへんのよね、あんま期待しないで俺に、その視聴者数伸ばさせようとしない、いやいやしてないしてない俺のだって登録者数なんか13人だよ視聴者数、あ、美味しい、こっちもカルダモンってね、うん、なんかこうちょっとえカルダモンってなんかちょっと引いてしまいそうやけど、あんま馴染みがないからね、美味しいよね、よかった、これでもうプロも見据えてますからね、皆さん安心して、ぜひ来てください、あんま来ないで俺が来る、あまり来てね、忙しくなってもね、この、ね、この空間がいいよね、そう、この人がいないというか、そうそうそう、知らないんだっけ、みんな昔からあるのかな、1年ぐらいかな、へー